この世の悪という悪をじっくりことこと煮詰めて抽出したようなこの腐れてるとも帰ろうリコちゃんの残滓来てほしい帰ろうリコちゃん、うん、頭パーンってなるんでしょ、勘弁してあげて本当にこのパーティーでマキさんたちをねやっていきたいと思います、やっていきたいと思いますどうもマイクラさんです。いや綺麗なお骨ユートですそれじゃあ今日もファンパレっていくんだけど、その前にね、昨日の動画で、対局玉折イベントの第4弾、覚醒五条さん以外の SSR キャラクターが実装されたら、共鳴のコンペン込み込み、貫突まで引きますみたいな動画をアップしたんだけど、その動画についたコメントがね、覚醒五条じゃありませんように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 。マジで覚醒五条来ないでほしい!お願い違うキャラ来て!やっとマイクロさんの爆死が見れる。お前ら全員敵だわ。本当にこの世の悪という悪をじっくりことこと煮詰めて抽出したようなこの腐れてるともそもそもイベントの第4弾でキャラクターが実装されなかったら元も子もない話ではあるんだけど、マジで頼むから絶対覚醒五条さん実装してください、運営さんお願いします本当天井6回も引くのわらわら、だからコンペンのかけら込みつってんだろこのバカだるがてかなんで爆死で全部天井の前提なの、意味わかんないんだけどおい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 、バイエルさんがいないとは何事だ、おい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 、旧の戦闘員バイエルね、五条さんに戦闘描写もなくやられてた人バイエルに対してのこんな熱心なファンこの人ぐらいしかいねえだろん、いやお前絶対バイエル推しじゃなくて調査推しじゃん帰ろうリコちゃんの残滓来てほしい帰ろうリコちゃん、うん、頭パーンってなるんでしょ、勘弁してあげて本当に残滓発動するたびに悲しくなるわこっちが。園田さんでしょうよ、園田さん来たら面白いね、園田さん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 コメ欄に万世教の教徒たち集まってんだけどお前らは早く解体されてる路頭に迷うか、だるまに潰されとけほんとはい、というわけでコメンテーションはこれで終わりなんだけど、今日やっていくのは当時さんをね使ってちょっとやりたいことがあって、これね理論値最強のなんていうのサポート残滓があるんだけど、理論値最強のね、ちょこれを見てほしいみんな、これこのねナナミンのついていきます、ナナミさんこう胃のタクだわ、ナナミンじゃなくてこれのさ普通のスキルの方はコマンドスキル発生時に自身に回心率 25% アップを3ターン付与するよっていうやつなんだけど、これね進化を発揮するのはね、こっちじゃない。こっちなの。オートスキル。自身が会心を発生時、味方全員に体術 20% アップを付与っていうね、なかなかに素晴らしい、ちょっとバフがあるんだけど、理論値最強、毎ターン味方全体に 60% 体術アップ付与っていう、ちょっと意味わかんない、ちょっと編成でやっていこうかなと思います。で、今回はね、まあ、普通に、ちょっとこの強敵会合の、強徒校じゃなくて、なんか、マキさんたちをね、ぶちのめしていこうかと思うんだけど、はい、このパーティーで、マキさんたちをねやっていきたいと思います、やっていきたいと思いますまあいいや、まあ、戦い方というかさ、まあ、見てもらったら分かるんだけど、当時さんってさまずなんかそもそも会心が出やすいじゃん、もう極力毎ターン会心を出してこのオートスキルのね味方全体のバフをねバチバチにかけていこうかなと思います、もう常にね会心出していただいて味方をずっと60% バフみたいな感じでちょっとお願いしたいので、はい、まあこんな感じでやっていきたいと思います。それではあんまきさんたちをぐちゃぐちゃにしてやる、いけいや、ちなみにさっきちょっと一回やろうと思ったんだけど、見せて学長の残滓ちょっと間違えちゃったから、書いてます、回復のする残滓に変更してます、はい、まあ、とりあえず、まあ、普通に初めは攻撃して一旦攻撃ね、一旦ね、はい、まあ、始めのターンしばらくはいいの、この次のターンぐらいかな、このターンもとりあえず蹴り入れて、あともう一回切っとこうかな、で、当時さんはこっちにしとこう、こうしてこうしておきます、はい、回心出ました、これでもう体術 20% アップでしょ、味方のこれでも味方の体術 20% アップしてて、でこのターンはもうバフかけて、全員で攻撃でいいかな、手早く済ませましょう、頭角呪法でブレイクしておきます、教育の時間だ、あとブレイク、あもう40パップ、あれこれ倒すまであるんじゃない、そろそろ、あ倒すまではないか、はい、まあ、これはいい予想に、ここでちょっと回復入れて、もうそろそろやっとこうかな、で
こも、あ、これあれか、パンダくんしか攻撃できないのか。回復して、はい。あ、もう 60%、これ今 60% アップです、もう今。味方の火力 60% アップしてる。はい。はい。めっちゃトイレさん狙われる、なんで。なんか知らないけど、トイレさんめっちゃ狙われて、まあまあまあ、いいです、いいです。でも次のターンね、もう次のターンでもう大暴れしますので。今は味方の火力どんな感じ？味方の火力が 20% アップ、20% アップでしょ？もう一回回心出たらもう 60% アップするみたいな感じだから、もう強いね。もう強い、もう強いです。いけ！はい。ここは、マキさんを攻撃しておきます。磁力連打で、マキさんを落としといて、術式の開示でなんかよくわかんないけど、ブレイクダメージ上げとく？なんかかっこいいし、その方が。教育の時間だ。見えた。はい、ここで、はい、もう今 60% アップ、ミン 60% アップして、あー熱い。最後まで際立つ。はい、はい、もうね、もうここでやらせていただきますよ、やらせていただきますよ、すべて戻りなし。もう味方の火力今 40% アップでしょ。でトイさんがまた回心出せば60% アップ、もうずっと 60% アップ。はい、もう理論値最強の爆斬首でございますので、本当にあもう全体攻撃、まあもう板取りはこれもうやることなくなるから、これでいきます。では、今日の時間だ。はい、全て問題なし。はい、会心が、あ、こういうのは関係ないのか。あ、必殺はあれか、連携はあれなんだ。まあ、あの会心出る出ないは後で判定になるのか。まあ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 、それでもね、それでも強い、もうそれでもそれでも論じ最強の毎ターン 60% 爆斬死でした。はい、こんな感じでした。いや、まさかまさかのね、もうほぼほぼ毎ターン 60% 爆がかかるみたいな。やっぱりね、なんか前さ、この斬死使ったことあるんだけど、なんかあんまり会心が出なくて、なんかあれ全然強くなくないみたいになってたの。でも当時さんがね、ちょっと会心がもうよく出るよく出るみたいな思ってたから、まさかこれ使ったらとんでもないことになるんじゃないかなと思ったら、もうちゃんととんでもなかったわ。普通に火力戻せて味方に 60% バフかけれるの、普通にちょっと狂ってると思うから、よかったらみんなも使ってみてください。というわけで今回はこれぐらいで終わりにするので、よかったら今後もファンパレだったらファンパレじゃない動画もアップしていくので、他の動画も見てね。じゃあね、バイバイ。Thank you.